お元気ですか？僕趣味です。今日はですね、プロ野球チップスカードのね、白サインカードの総集編としてやっていきたいと思います。過去にもね、一度上げてますけどね、まあ一度じゃねえわ、二度ぐらい上げてると思いますけどね。さらにね、白サインカードが増えたのでね、こちらの2冊紹介したいなと思います。まずはね、1冊目でございます。1冊目はね、過去にもね、上げておりますからね、思い出しながらね、やっていきたいと思います。まずはこの3選手でございまして、これはね、侍ジャパンの時のね、白サインでございます。ね、今、このヤクルトといった田口選手もね、侍ジャパンのメンバーだったんですよね。で、あとはこの岡本選手と山田選手もね、活躍しましたよね、これね。村上選手と源田選手と近藤選手もね、活躍しましたしね。うん。だって村上選手はね、準決勝の時にもね、不調だった時でもね、逆転タイムリーをね、放った時はね、私もね、興奮したのをね、覚えております。で、秋山選手ですね。こちらは現在ね、カープの方にね、います。在籍しておりますけどね。で、OB の福浦選手もいらっしゃいます。で、大島選手とね、坂本選手とね、鈴木誠也選手。で、今はね、メジャーに来ましたけどね、なかなかこのカープ時代もね、これ今じゃね、貴重に、ね、なるかもしれません。で、千賀滉大選手もね、今はメジャーの方にね、移っちゃいましたけど、来ましたけどね、このソフトバンクホークスのユニフォームを着た、この白サインカードもね、貴重になるかもしれません。あとはね、こちらのね、岡本選手とか丸選手。で、このね、太田選手、今横浜にいるんですけどね、この赤白っていうのがですね、これ確か第2弾の時にラッキーカード引くとね、2枚もらえるっていうのが あるんですよ。それで、当たって、それでね、もらった記憶がございます。と、中田選手ね、現在はジャイアンツですけどね、日ハム時代のね、この赤白のカード。サインですよね、ゲットいたしました。こちらもね、懐かしいね、現在も現役ですけどね、この侍ジャパンの方もね、結構ね、これも貴重なカードになるかもしれません。で、その先修佐選手もね、で結構怪我しながらもね、結構ね頑張ってましたけどね。で、この鈴木誠也選手もね、本当は出る予定だったんですけどね、怪我でね、あれなかったけどね、それでね、優勝した時はね、多分嬉しかったと思います。で、松田選手もね、いましたし、現在はね、ジャイアンツの方にね、在籍しておりますけどね。で、近藤健介選手もですね、あとね、メジャー行った吉田正尚選手もね、ホームラン打ちましたよね。で、右側の方は、現在はね、中日に、移りました涌井選手でございます。で、柳田選手と栗林選手と、ね、佐藤選手でございます。はい。で、この2冊目でございますけどね、2冊目はですね、こちらもね、今もね活躍している選手の白サインカードでございます。浅村選手もね、今楽天のね4番でございますけどね、まあ、侍ジャパンにもね、選ばれてもね、決してね、おかしくなかったかなってね、思ってはいます。あと、この阿部選手もね、現在はね、トレードで、中日ドラゴンズにね、ごめんなさい、楽天イーグルスにね、移りましたけどね。で、田中選手に、西川遥輝選手、西川選手は今ね、楽天の方でね、在籍しております。こちらもね、さっき言った通り赤白ですね、説明はね、さっきと同じでございます。甲斐選手もね、 WBC でね、活躍しました。で、現在横浜に移ってる太田選手と高橋周平選手でございます。で、メジャーに行った鈴木誠也選手と、こちら OB でございます、元阪神タイガースの矢野選手と、現在はね、楽天イーグルスの監督でいらっしゃいます一下投手で、現役時代のね、これカードで、白サインカードでございます。で、現在ヤクルトスワローズにね、
の監督でいらっしゃいます、これ、高津監督でございますね。で、これ現在はね、YouTuber で活躍してます、元ロッテのね、里崎誠也さんの白菜カードでございまして、こちらが貴重でございますね。あの、ミスタージャイアンツ、長嶋茂雄さんのね、白菜カードでございます。で、こちらがね、現在最近でございます。はい。説明はね、はい、ね、いたしません。ただね、清宮選手のね、これカードはね、これ貴重じゃないかなって思ったりはしています。で、柳田選手に OB のね、内川選手と佐藤選手でございます。またね、白菜カードね、集めるようにね、頑張っていきたいと思います。ラッキーカードもね、そうですけどね。で、もうすぐですね、第2弾の方もね、出ると思いますけどね。もちろん第2弾の方もね、やっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。もちろんですね、プロ野球カードの方もね、まあ、お金があったらね、やっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。またですね、メンバーシップ限定だと、よりマニアックな、カードの開封動画やっていきますのでね、もしね、興味のある方はですね、ご加入のほどをね、よろしくお願いいたします。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。